チン注射後、肩が痛い、そして肩が上がらない生徒の皆さん、休みたいけど仕事や家事、日常生活で肩を動かさないといけないですよね。こうすると肩ちょっと動きやすくないですか？これだけたった1分です。めちゃめちゃ簡単ですよね。こんにちは、セルフケア教室のノブです。実は相撲をやって体がボロボロで肩まで手術しちゃいました。その相撲人生は膝の手術や肩の負傷後も重なり引退しました。そのボロボロでどん底の体から復活してきたセルフケアの方法、そしてこの方法はダイエットやアンチエイジング、スポーツのパフォーマンスアップまで兼ね備えていますので、合わせてお伝えしていきますね。今回は肩を支えるインナーマッスルにアプローチし、ワクチン注射後の肩の痛みと動きを解消するセルフケアの授業になります。ワクチン注射後の特徴としては、打ったところの炎症、触ると少し熱っぽい、そして肩の痛みや肩が上がらないという大きな特徴があります。ですが、休みたいけど仕事や家事、日常生活で肩を動かさないといけないですよね。ここで皆さんにお伝えさせてください。ワクチン注射後肩が痛い、動かないってやってほしくない行為があります。このように揉んだり無理やり肩を動かしたりです。これほんま飽きません。そして解消が遅いです。ここでコロナワクチン注射後の肩の痛み、肩が動かさない原因をお伝えしたいと思います。ワクチン注射、要は筋肉注射はこの肩のところの三角筋という筋肉の部分によく打つことがあります。そこの筋肉に注射を打つので炎症が起こり痛みが出たり、そして三角筋という筋肉は肩を上げる筋肉でもあるので肩が上がりにくくなったりもします。肩の痛みと上がらない解消の流れとしては、今回は肩の2つのインナーマッスルの筋肉に対してセルフケアを行い、肩の痛みや動きを解消していきます。ノブ流セルフケア教室の考え方は、1つ目の筋肉、肩甲骨の裏から肩の腕につく筋肉、肩甲下筋という筋肉。もう一つは肩甲骨から肘のところまでついている筋肉、上腕三頭筋という筋肉。ここに対してセルフケアをし、肩甲骨から肩の動きを安定させます。それにより三角筋の炎症や緊張が収まり、肩を上げる役割もカバーできます。結果、三角筋の炎症、そして肩甲骨から肩の動きもカバーでき、痛みや動きが解消していくんですね。それでは早速セルフケアを実践していきましょう。めちゃめちゃ簡単です。このセルフケアは立ってやっても座ってやっても大丈夫です。今回は右肩の場合でお伝えしていきますので、画面越しでは少し左に見えるかもしれません。1つ目、肩甲下筋からです。まず手を前に出して肘を曲げます。次に手の甲を自分の方に向けて手のひらを前に向けます。そのまま手のひらの方向に手首を曲げます。そして反対の手で手首の近くを押さえ、この状態で押し合いっこします。そうすると脇腹のとこから肩の前の方に力が入りますので、その状態で10秒間、10秒かける3回いきます。ぐっと1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、もう一回ぐっと1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、ラストもう一回1、2、3、4、5、6、7、8、9、10です。2つ目、上腕三頭筋です。まず手を伸ばして手のひらをこのように外に向けます。次に手の甲の方向に手首をこのように曲げます。そしてこのままの状態で肘をぐっと伸ばしていきます。そうすると二の腕のところに力が入りますので、その状態で10秒間、10秒かける3回です。ではいきます。ぐっと1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。もう一回ぐっと1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。結構辛いですよね。ではラストぐっと1、2、3、4、5、6、7、8、9、10です。こうすると肩ちょっと動きやすくないですか？これだけたった1分です。めちゃめちゃ簡単ですよね。私は肩の手術もしたことありますので、肩がうずく時や凝ってる時もこれはおすすめですので、
私はこれで毎回リセットしています。セルフケアの秘訣のポイントは3つ。この3つのうち1つでも外してしまうと狙っているところも外してしまいますので注意してくださいね。健康課金からです。1つ目、手を前に出して肘をこのように曲げます。そして手の甲を自分の方に向けて手のひらを前に向けます。このままの体勢で手のひらを手首の方に曲げていきます。この時に肘の角度は90度以上曲げないでください。90度ぐらいにするのが1つ目のポイントです。2つ目のポイントは、この体勢になった時に肩が結構浮いている方がいらっしゃるので、肩を浮かさない。これが2つ目のポイントです。3つ目は手首のところに手を当てて押し合いっこします。この時に結構ぐーっと体を前に丸めてしまう方がいらっしゃいますので、体はまっすぐにした状態で押し合いっこしてください。これが3つ目のポイントです。そして押し合いっこしている時に肩の前から脇のところに力が入った状態で10秒間やっていきます。ガタッ 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 です。さっきより結構効きますよね。次は上腕三頭筋です。1つ目、手を伸ばして手のひらをこのように外の方に向けます。この時に胸が結構丸いままがいらっしゃいますので胸を張ります。これが1つ目のポイントです。2つ目のポイントは手のひらを外に向けた時に結構真横ぐらいに手を置いている方がいらっしゃいますので、真横よりか少し前に出します。これが2つ目です。このままの姿勢で手の甲の方に手首をこのように曲げてもらいます。そしてぐーっと肘を伸ばして二の腕のところに力を入れるんですが、この時にこちらやってる側の方向に体重を乗せてください。これが3つ目のポイントです。その状態のまま肘をぐっと伸ばします。そうすると二の腕のところに力が入りますので10秒間やっていきましょう。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 です。さっきよりまた辛くなりましたよね。こうすると肩がさっきよりかめちゃめちゃ動かしやすくなります。炎症も収まってきます。以上の3点を気をつけてセルフケアを行いましょう。毎日たった1分、これが健康への秘訣ですからね。ここまで見てくれた生徒の高評価、チャンネル登録、そして応援コメントが私の何よりの励みになります。痛みや悩みに対する質問ややってみた感想などぜひコメントくださいね。最後にこのセルフケア後に肩が動かしやすくなった時におすすめのストレッチがありますので、そちらとともにお別れしていきましょう。まず手を横に開けるだけ開きます。別に低くても構いません。その状態で手のひらを上に向けます。次に手の甲の方に手首を曲げていただいて壁のところにこう手をつけます。そのままの体勢で体をこのようにぐっと45度ぐらいにひねります。そうすると脇腹のとこや肩の前のとこが伸びてきますので、この状態で30秒。セルフケアするとここら辺周りも環境が良くなってすごい動きやすくなりますので、ストレッチも最大限に威力を発揮します。ではまた次回お会いしましょう。